輪島市門前町の浦上公民館。こちらの映像は地震発生から1週間後1月8日の様子です。市の指定避難所として停電や断水の影響を受けながらも、この時120人ほどが身を寄せていました。この狭い空間の中でじっと1週間もおったらね、やっぱり少しいろんな面でね、精神的にも肉体的にも、まあ、だんだんと参ってる方がおる。地震発生から1週間の時点でも避難してきた人たちの負担は相当なものでした。あれからおよそ2ヶ月再び浦上公民館を訪れると、今もなお50人余りが避難生活を送っていました。避難所あったおかげで助かってます避難者の8割以上が65歳以上の高齢者。介護が必要な人や飲み込む力が弱く食事で喉を詰まらせてしまう恐れがある人もいます。そうした避難者たちの対応も現状館長や職員たちの役割となっています。食べやすいような食事が何かあるとかっていうようなお話をされたって聞いとるもんで、もしよかったらですね、それをちょっと提供できないかなと思いまして。この避難所で提供した食事については元日からノートに記録していました。1回はカップ麺とかそういうものが出てますからね。こういうふうにその後物資が届くようになり、避難者に提供される食事は日に日に改善されています。栄養感があるとか、変化あるものを有効利用しようとか、変化をつけようとか、おいしいものを食べてもらおうというふうに。それでも避難してきている人はここで暮らし続けることを望んでいるわけではありません。仮設でも入られればいいかなと思うけど、それもなんか難しいみたいなこと言うとし、ここやとね、咳が出たり何やけするとみんなに迷惑なもんで、やっぱりある程度人にも気兼ねせんなならんしね。そういう意味もね。奥能登を中心に被災した自治体ではそれぞれ仮設住宅の建設が進んでいますが、入居を希望する人の数に対して全く足りていないのが現状です。仮設に入って、まあ、しばらく生活した後にその先今度はどうするかってまた悩みの種やと思いますが、そんなら自宅を再建してどうのこうのって、そんなやっぱり馬力は、ね、もうないですわ。一方こちらも輪島市の避難所となっている河原田公民館。元日の地震の前まで市内の介護施設に勤めていた松鶴安隆さんです。やっぱりね、若い人たちがやっぱり復興するためには動かないとダメだと思ってます。職場が被災し仕事ができない中、ボランティアとして避難所の運営を支えていますが、下が今6年生で上が中学校3年生の双子なんですよ。松鶴さんは両親や祖母も含め8人家族ですが、中学生の子供2人は白山市へ集団避難。妻は能登町での介護の仕事があり離れ離れの生活です。今は次女のねねさんと避難所で寝泊まりをしています。6年生になったらね、おしゃればっかり筋肉かけてね、勉強が頭の中に入ってないですよね。この日ねねさんの同級生が二次避難所から戻り、ようやく
一緒に登校できるようになりました。行ってきます。以前のような暮らしが戻ってきたかのように見えますが、自宅は基礎がずれた状態で住めるような状況ではなく、先行きが見通せません。今はもう危ないとこは机を置いたりして、だいたい家族みんなで夜ご飯はみんなで食べとったんで、本当にここをみんなで食べとったんで、結構ワイワイガヤガヤとしてまして、もう一度この家で家族揃って暮らしたい。しかしその願いはたやすいものではありません。80まで生きるとしてもまだ40年、そのね、今の家を直して40年住む間に余震、でかい余震が来て、またずれたらまた直さんとダメやし。元日の地震発生から2ヶ月余り、仮設住宅への入居が進まないほか、住宅再建のめども立たず、避難生活はさらに長期化の様相を見せています。